ケーナよりも一回り太くて長いペナンジュという低音が出る上で、演奏したわけでございます。水部楽団繰り返し3部作3つ目でした。はい。でね、先ほど演奏したロリレイという曲とこのムエという曲が実はこれもコスキンに出るために準備をした曲だったんです。で、これ演奏もしたんですが、水部楽団5人で今やってます。5人でずっとやってきました。ただ、伊藤木きみこ姉さんが卒業、そして今復帰。で、再入学。で、きみこ姉さんのお休みだった時に、私じゃあね、4人でコスキン行こうって言ってたんですが、コスキン10月なのに、9月に私入院しちゃいまして、コスキン行けないってなりましてですね、なんと3人でコスキンに行ったっていう。で、コスキンエンハポンっていうそのイベントが 10年続けて参加すると表彰もらえるんです。だからもう冗談で、浜ちゃん1人になってもいいから1人で引き換えにしてくれない水部楽団の名前で誰か行くんだよって言ってたんですが、まさか3人だけで出るなんてことがあった。で、出れた。で、バトンがつながり、昨年っていうんですかね、まあ一昨年といいますか、10年続けて表彰もいただくことができました。これ皆勤賞みたいなのがいけばもらえますでもそうですね、これを5人で、この2曲を5人でこうやって皆さんで演奏できたっていうのがとても嬉しいなと私は思っています。はい、次に行きます。ですよ。なんであの人はそこなんかうろうろしてたんだろうとかいうのは、それはまあねじゃあ一言だけ音が小さいんですよ、他の楽器に比べて。なので埋もれてしまうと全然なんか手パクでそのまま全然聞こえないぞなんていう感じになっちゃうとどうかなと思って、いっそのこと中へ入っちゃおうかなと思って、真ん中で演奏させていただきました。ありがとうございました。母なる風という曲をやりますよ。母なる風、これはですね、先ほどお話しした福岡実さんが作曲された曲でして、ロスコージャスという日本でも草分け的なフォルクローレのグループの曲なんですね。福岡さんと私たちがご縁があったというのも、今お店は小平にあるとご紹介したんですが、以前は松田町の宿り木にいろいろ構えてらっしゃって、で小さな音楽堂も持ってらっしゃって、私たちはそこに通っていろんな音楽、いろんなバンドとか演奏家が小さな素敵なホールで演奏するのを聴かせてもらったんですがね。で、この母なる風というのはその宿り木の丘の上を吹き抜ける風をイメージした曲です。上がるかどうかあなた次第。はい、そうですね。はい、頑張りましょう。これを上がったと感じるかどうかあなた次第。お願いします。
トラカという楽器だそうです。はい、はい、もう一声。このガリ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 というありますか？昔はい、昔々南米の、ボリビアとか南米の国というのはスペインだとかポルトガルだとか欧米の大航海時代と言われた時代に結構、攻め込まれてですね植民地になってしまいました。この辺の話はきっと詳しい方もねたくさんいらっしゃるんじゃないかと思います。その植民地になった時に、現地の人たちがですね強制労働みたいな形で、鉱山で働かされたりとかする、ことがありました。それでですね、その際にですね、ヨーロッパの人たちが病気を持ち込んだせいもありましてですね、すごく現地の方の人口がすごく減ってしまったというふうに聞いております。で、それで現地の人が少なくなってしまったら働く人がいないよね。どうすんのって言ったら、まあヨーロッパの人よく考えましたね。ついにアフリカから出てきちゃったらしいんですよ。ね、でアフリカからちょっと来て働かないかいって言われて「はい行きます」っていう人はそういないわけで皆さんこう連れてきちゃうわけですね。その際にですね無理やり足かせをつけて鎖を引きずらせて、連れてきたというふうな話が伝わっています。その時の鎖の音が楽器に模されてこういう音になったというふうなことを聞いたことがあります。多分本当かどうかはちょっと微妙にわからないんで信じるか信じないかはあなた次第ですみたいな世界なんですけど、そういうふうに結構伝わってたりもします。マトラカという楽器であとパンフレットも書いたんですが、結構ね打楽器人気なんですね。はい、何でできているでしょうか。知ってる人は黙ってて。そうちょっといきなり正解出ちゃうと面白くもなんともないんで。初めて見る顔して去年も歌った貝いただきました。貝爪大豆これね、そうだ爪いただきました。爪いただきました。爪ですね。じゃあ何の爪？誰の爪？今ここでちょろっと正解らしきものが出ました。どこか感じますか？アルパカヤギ。アルパカヤギ出ました。はい、今こちらからもヤギ出ましたね。はい、正解ヤギの爪です。はい、正解した方に拍手。こんなでヤギですね。皮は太鼓になりました。爪はチャフチャフになりました。中身は美味しくいただきましたみたいなことのようです。はい。では杉浦さん、杉浦さん、あと3曲。あと3曲。すいません。さっきのミルカさんのボリビアを聞いて、本当に先に謝っとこうかなって感じなんですが、どうしても好きなんでやらせてください。はい、ひたすらずっと何回も繰り返して何回も失敗して失敗の度合いは皆さん見ていただけてた通りひどいことになりました。失敗すると、なのですが懲りずにやるという曲がありまして、毎回こんなもん人前でやらなきゃいいのにと言いながら好きだからやってしまうというわがままを通させていただいてやっております。カンドンベパラホセのカンドンベ
ご演よろしくお願いします。アルマジロ、私たち一枚に着替えたりとかしちゃいましてですね、一枚に T シャツなんか作っちゃったりとかしてるわけでございます。このクローレアルマジロは大変ゆかりのある動物でございまして、チャランボの背中がアルマジロになっていたりします。はい、中身は美味しくいただきました。今は木で作られることが多いんですけれどもね。今でもまだあれですよね。木じゃない、アルマジロの楽器で演奏される演奏家の方もたくさんいらっしゃいます。はい。はい。というのも水楽団の2部も最後の曲になりました。冒頭でちょっとコロナ絡みでふざけたお話をしたんですが、真面目な話をするとですね、本当に今回開催するべきかどうかっていうのが悩みまして、ちょうど情勢が動き始めた時だったんですね。感染するから自粛なのかどうなのかとか、感染者の数がどんどん公表されてきたりとか、船から降りるだ降りないだとかで、そんな中だったんですが、まあその時その時に見た情報で、たまたまいいかなと思ったっていうのもあるんですけど、やっぱりこういう時だから集まってみんなで楽しく過ごして元気になろうよっていうのも本当にありました。でもうですね、ミルカさんは来る、
私たち来る、だったらいっかお客さんゼロでもいいか、無観客コンサートでもいいかとか言ってたんですが、まさかの本当にこんなたくさんの方が最後まで行っていただいて本当にありがとうございました。演奏する曲は「イディリオ」という曲です。お祭りが大好きで大好きで、まるで1年に一度帰ってくる愛しい彼女を待つような気持ちで来年のお祭りを待ち焦がれているお祭り男の曲だそうです。私たちもまた来年かな、その後かな、わからないけれど、こんな楽しいお祭りを皆さんと一緒にできることを信じて、今日のお礼も込めて元気に演奏して終わりたいと思います。イディリオです。はい、やかましい楽器が大活躍します。いきます。あ、業務連絡、これ終わったら呼ぶからね。スタンバっててください。はい、業務連絡です。業務連絡制御します。いきます。バイアモン